食欲一瞬、デブ一生。思うだけで、痩せたらデブは存在しない。体型が変わると、人生が変わる。ダイエットの失敗は、痩せられないことではなくて、続けられないこと。ダイエットはイベントじゃない。日課だ。明日から、そういうデブに明日はない。痩せている人は、お腹が減ったら食べる。太っている人は、満腹じゃなくなったら食べる。お前はぽっちゃりじゃない。デブだ、痩せろ。そのお菓子を棚に戻せば、脂肪は減るが、お金は減らない。食べている幸せよりも、食べてしまった後悔の方が格段に大きい。どんなに美味しい食べ物も、痩せているという快感にはかなわない。デブは何でも挫折するけど、食べることだけは挫折しない。あなたの趣味はダイエット。だけど特技はリバウンド。人のせいにしない。自分の美しさは、自分にすべて責任があるのです。肉体は隠すためじゃなく、見られるためにあるのよ。私をきれいにできるのは、私しかいないのだ。その日、ひょっとしたら運命の人と出会えるかもしれないじゃない。その運命のためにも、できるだけ可愛くあるべきだわ。美味しいものは、もう一口よりももう一噛みを。今日の我慢は、明日の自分への投資。3万円の服より、3キロのダイエット。服がダサいんじゃない、自分の体が醜いんだ。自分が本気を出せばいつでも痩せられる。と言っている間は痩せられない。きっと死ぬまでそのまんま。満腹時に決意するダイエットを信用してはいけない。空腹の絶頂で決意するダイエットが真のダイエット。ダイエットにお金をかけるなら、あなたの努力をサポートするグッズを買うべきだ。解決してくれるグッズはダメだ。お金だけ持っていかれる。お前はお金で食べ物を買ったつもりかもしれないが、同時に金で脂肪を買っている。痩せようとしないで、太るのをサボれ。丸くなったは、性格だけに。性格は顔に出る、生活は体に出る。私をお腹いっぱいにするものは、私を破壊する。空腹は綺麗のスパイス。どんな美味しい食べ物も、痩せているという快感にはかなわない。今日の我慢は、明日の自分への投資。空腹は脂肪の断末魔。脂肪は言い訳の塊。ダイエット方法がたくさんあって、何をやればいいかと悩んでいるあなた。どれでも好きなものをやればいい。何をやっても痩せられるのだ。続きさえすれば。口に入れるのは一瞬、腹につくのは一生。食べている幸せよりも、食べてしまった後悔の方が格段に大きい。お前の体重を支えてる足が、かわいそうだと思わないのか。今好きな服を着れなくてどうする？今海に行けなくてどうする？今モテなくてどうする？年寄りになってから痩せたって、何の楽しみもない。だから今やるんだ。ダイエットはお前を裏切らない。裏切ってきたのはいつだって、お前の方からだったじゃないか。自分より、デブを見つけて安心するな。過去と他人は変えられない。未来と自分は変えられる。